むな。怖い。こいつ怖い。まずはね、閉める。不安だな。あ、やばい。こいつ硬いぞ。あ、くそ。硬い。うわ強すぎる。やばいぞ。これはやばい。ああ、バカ、噛むな。怖い。こいつ怖い。やばっ。こいつも目打ちしちゃう。こいつはね、背開きだな。上の肉の開き完璧。